5校なくて7レース S 級一般競争スタートです。1番斉藤と4番森山が前を争う形になりました。斉藤も来ますので森山が2番手となりました。連携する5番岸澤、2番の上吹越がそれぞれ3、4番手、後方に四国勢で6番今野、3番の森安です。1周バック、ここで5番の岸澤が正後方に収まります。斉藤と東の連携、中段は九州勢4番森山に2番の上吹越、後方6番今野に3番の森安、四国勢です。2対2対2の3分戦、2周回目に入っていきます。最終日7レースの S 級一般競争、正後方5番の岸澤健太です。初日は先行しましたが石原にまくられてという結果になりました。昨日も抑えてスローのペースに持ち込みましたが軌道に叩かれてという競争。さて今日はどういった形に流れ持ち込んでいくでしょうか。マークは1番斉藤俊信です。昨日は前回りになりましたが5番手から直線、内の伸びは3着にミサ11秒4というタイムでした。3、4番手九州勢、連日まっくり及ばずという形の森山ですが今日はギアを9、2から9、3に昨日のうちに変えています。マーク上吹越、昨日は短期戦、今日は森山に任せて、そして後方は6番今野勇気です。昨日抑え先行という形でしたが東野にまくられて敗れています。今日も後ろ攻めですから動いて主導権握るかどうかというところ。今日のマークは3番の森安隆之です。センターから4コーナー、これから残り2周というところ、後方から6番今野が前に上がります。このまま主導権を奪っていきます。これを森山上吹越の九州勢が追った流れから前へと上がっていきます。ここで岸澤はどうするか、それぞれ一動きありましたが打掌前で森山が主導権を握っていきます。残り 600m、 今野は3番手、そして岸澤が5番手で、その岸澤が5番手からジャンス杉3コーナースパートしていきました。抵抗していく森山ですが5番の岸澤がホームでまくり切って先頭に立っていきます。1番斉藤俊信が2番手に浮上、3番手は森山が粘っていますがもう今野が先にまくっています。最終バック、その今野射程圏3番手まで上がっていきましたが、ここは1番斉藤牽制、しかし4番の森山が内をすくって2番手に上がっていった。4コーナーから直線逃げ粘ります。5番の岸澤に今度は4番の森山が縦鋭く伸びていく、追って1番斉藤か、4番1番か、別戦での決着となりました。7レースが終了しています。ホームで叩いた岸澤の先行でした。斉藤が牽制する間に森山が内に入り込んでそこから伸びていくんですが、斉藤も再度これに迫っていく動き、4番1番、そして5番の岸澤での入線かと思われますが、